あ、いいですか、もらっても。ここ。あ、これ。山木さんに渡さなくて。お疲れ様でした。はい。君のそう。買ってきて。お電話差し上げちゃって。南の方に繋いでいただけました。今の病床名ですとか。それとか。お風呂どうでした？ OK ですね。了解です。ありがとうね。でもね。はい。